ですね。あとは尻尾が邪魔してるな。尻尾が邪魔してるんでちょっと多分難しいと思うんですけど、とりあえずやってみます。入った入った入った、やった入った入った、これもいけるでしょ、はい、運命の時です。これしっかり一発決めたい。決まった決まったけど、アームの引っかまりが弱い。さて引き上げて切り替え頼む。はい、というわけで本日も始まりましたクレッチョチャンネルです。本日3本目いきます。はい、もうねちょっとぼちぼちね設定も分かってきました。ちょっと取りやすそうなタイムねちょこちょこ見つかってね、まあちょっとポケモン系をねゲットできてないんでね、その辺をねリベンジしていこうかと思いますんで、お願いします。というわけでまずはとりあえず両替していきますね。とりあえず両替をします。とりあえず両替していきます。3000円ですね、はい、という感じでちょっと両替しているんですが、今回ねちょっとね成績が本当に悪いです。別にねお店自体の設定が悪いのかって言われるとそういうわけでもなさそうなんですけどね、なんかちょっと私のタイミングがなんかいい感じに合わないです、はい、なんで今度の3000円ちょっとねサクッとゲットしていこうかと思います。あ、ちょっと前回ねちょっとあんまりのお金があったのでそれちょっと別ポケットに入れます。ややこしいな、はい、というわけで3000円いきます。はい、というわけでこんな感じですね、はい、いつも通り、はい、OK、というわけで先ほどゲットできなかったねポケモンたちをリベンジしていこうかと思います。こっちじゃないよ、あっちから。という感じでポケモンを狙っていこうかと思います。まあ、先ほどのちょっとねどぬまりしたこのねこいついきましょう。どぬまりしましたから、こいつで3000ぐらい座れましたからね、はい、というわけでいきます。リベンジです。ちょっとね、狙い方としてはね、あんま別に変わっておりません。ただ設定自体はいいんでね、チャンスタイムさえ来ればね、なのでそのチャンスをいかにどうやって自分で作るかなんですがね、さあどうでしょう。首持ちじゃちょっと形が変わりませんね。じゃあどうしようかな。まあ、そういう時はね、適当に真ん中をね、いつもと違うラインをね、持ってね、行くのがいいと思います。するとひっくり返ったりね、放り投げたりしてくれるんで。OK、これはさっきから来てるんですよね。なんで、ここからなんですね。これをね、手前にしてもらって、タグかけたら、簡単なんです、ここは。いやー、痛いね。どうしようかな。頭をね、これつまむにはちょっと難しい角度なんで、下半身届くかな。というわけで行きましょうか。まあギリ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 かな。頭滑らせながら、頭を右アームで滑らせながらギリギリ下半身届いてくれたら届きましたけど、さあどうでしょう。これ横向いたらね、この耳がいい仕事してくれるんですけどね、うん、あら、どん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 奥に出る。とりあえずちょっと一旦手前にしましょう。これさすがにもう届かないと思います。という感じで、おらんかな、店員さんがいないんだよな。いない、店員さんが見つからん。おか、やったか、来い。ちょっと遠くの方にスタッフさんあるのでそれ呼んでみました。ちょっとね、スタッフさんがあんまりいない感じなんで、今日は遠くから、あ、どこやったか、自分の場所がわからないので、あ、ここです、ここです、ありがとうございます。お待たせしました。手前にすいません、お願いします。そうですね、結構後ろの方にちょっともたれかかってるんで、動かした時にちょっと状態変わりますけど、大丈夫ですか。出ます。というわけでね、平行移動した時に状態が変わるとわざわざ説明までしていただきました。どうでもよかったです、さっきでしたけどねあんまね、こだわってなかったんでね。どうしましょうか、これね、もしかしたらね、ワンちゃんこのつまみ寄せで頭乗せれるんじゃないかなという勝手な欲望があります。この耳でね、耳をいい感じにつまみ上げたら、すごっ、確率出るかな。
あー微妙やな、あのつまみ寄せで つまみ方で景品を持ち上げるってなかなかすごいですね。というわけでもう一回同じような感じでやってみます。ちょっと奥アームなんでシールドだったんで当たる前に一回止めてみました。あら弱いな、でもパワーは強いですね。まあ言っても私2,000〜3,000円使ってますからねこれね。ちょっと思ってる形に本当に来ない。というわけでもう頭しっかり持ってきます。3本でちょっと暴れさせます、動かしますね。さあどうでしょうか、ちょっと頭が重たすぎてなかなか動いてくれない。あ、これはいいんじゃない。うん、このまま下半身をねうまくこう出していきながら、タグはちょっときついかな、まだちょっと見えないんでね。なので一旦これちょっと下半身をフィールド中央部に振りながら、振れるかな振れるかな振れるかな、いらんこと並んで、やばい、おーっと来た、つまみ寄せ。さてどうしましょうか、これ多分耳やったら不可能なんで、狙いとしてはやっぱタグですね。あとは尻尾が邪魔してるな、尻尾が邪魔してるんでちょっと多分難しいと思うんですけど、とりあえずやってます。入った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 、やっと入った入った、これもいけるでしょ。はい、オッケー、いや挟まった、挟まれちゃいました。というわけでスタッフされてみましょう。はい、あれほら、あすいません。というわけでお風呂の用事始まりました。これもしかしてね上から取ってくれたらね、あすいません、これ確率リセットされてなくなるので、ね、ありがとうございます。はい、というわけで無事にゲットで、あなかなか時間がかかっちゃいましたね。ちょっと水分補給です。おめでとうございます。というわけで次はヒバに行きましょうか。はい、わざとねリセットされないようにそばにおったんですけど、しっかりリセットしてましたね。はい、というわけでいきましょう。さっきのこれなんぼやろ、なんかいっぱい小銭まだまだあります。はい、なんかいっぱいまだあります。1000円以内で取ったかな、よかったよかった。はい、というわけでね、あ取れますね、やっぱ私のタイミングが悪かっただけです。はい、というわけで続いてこちらもね、ヒバにね、さっきパワーが超絶弱かったんでどうしましょうか。まあもう一回いきましょう。まあこれはマリルリはもうちょ、あもうこれ嫌やな、シールドが完全に育ってますね。はい、もう、まあ、頭を自然に下半身ググッと寄せたいんですけどね、またしょうもないこのね、あのシールドにアームが刺さるように。さあどうでしょう、しっかり左アームを、これでパワーがないんで逆にいいんじゃないかなという、持ち上がって手前に来るか、ちょっとこれね手前に来てるんでどうしようかな。まあもう一回ね平行移動でもいいんですけど、まあ、とりあえずちょっとこの耳の付け根同士を持ってみましょう。左アームで耳とこの手前アームでこのほっぺた、あやばい、あやっちゃった、シールドに出ちゃいました。すごい、そうじゃないんだよね、今の完全失敗です。もう一回いきます。ここのね手前アームと左アームでね、この耳の根元とこのほっぺたのひげ、あ、ここをね、つまみ寄せて、ちょっと奥にやりたいんですけど、そうでしょうかね。お、来た来た来た。来たぞ来たぞ来たぞ。タグの位置も悪くない。ただちょっと難しそうなんで、ちょっと、まあでも狙いましょうか。タグ弾いても、ああ、弾くな、この位置は。まあ行きましょうか。せっかくなんで。弾いた時手前に来たら嫌やな。ちょっと今日ね、なんか若干弱気なんでね、一旦肩で寄せます。すいません。一旦左アームを肩に入れて、ちょっともうちょっと角度変えてみます。ちょっと角の角度が悪そうなんで、あこれもいけるな、うん、いいんじゃない、いけそう。あれ100円が入らなかった。 OK です。というわけでいきます。左アームを、あー難しいな、これ入り口が狭いね、タグのどっちやろ、どっちかな、こっちか、わからん、あ、わからん、あれこっちかな、いや、うわタグに刺さった、紐の上に刺さったね今、うわもう一回いきます。隙間で言うと約どのぐらいやろね、1センチないぐらい、8ミリぐらいなんでね、
そこまで難しくはないんですけど、ちょうどね、機械のね、動き的にね、そこにちょうど落ちていかないんですよね。あ、いた、入ったけど、入ったけど足に刺さってる。引っ張ってこないかな。うわー、弱すぎる。今、どうしよう。今ハマってたんですけどね、パワーが弱すぎるので、爪が角度がきついんで、すくい上げてこなかったですよ。もう一回行きましょうか。ね、こうかな。あー、これちょっとミスかな。攻めすぎた。攻めすぎた。さて、どうしましょう。タグの位置が変わらんな。というわけで、じゃあ、タグ出ししましょうか。イメージは、タグより左にアーム落として、紙タグをパチンと弾いて、手前に、手前もしくは横にね、紙タグを。これどうやろ、いい感じに刺さるかも。あー、これこれ、素敵だ。これならいけるでしょ、さすがに。これならいけるでしょ。すいませんね、こういうことばっかりやっております。タグ出しとする。よし。よし、いきます。運命の時です。これ、しっかり一発決めたい。決まった。決まったけど、アームのしっかまりが弱い。さて、引き上げて切り替え、頼む。あ、うわ。やばいな。マジか。どうしよう。これ、これ一応ね、脇の下からタグストップでいけないこともないんですけどね、めっちゃ難しいやつやな。あー、ちょっと無理か。これちょっとストップボタン押そう。ということは一発で決めなあかんから、あー、可動域が無理かな。もう一回いきましょう。ちょっとね、ここから何をやっても多分きついんでね。だからストップボタンで手に当たらない位置狙っていきます。あー終了ですね。やばいなこれ。どうしようかな、悩むな。つまんでみましょうか。多分パワーもそんなないんでね、グググググって上がるようなパワーはないと思うんで、いけるとは思うんですけどね。この足をつまんで引っ張って耳でズリズリ。うわ、見てください、この、あ、見ました、アームの開きがね、全然開いてるんでね、火花が落ちる、つまめないですよね。うわー、これ困ったぞ。これは困ったな。クールリンパしようとしてもね、このね、足が1本ね、まだシールド乗ってないんですよね。それがね、ちょっとね、うわー、これちょっとやばい。もうほぼじゃあ、ちゃんと足を持つとかじゃなくて、火花を持たんといけないんで、かなり危険なプレーであります、これ。あー、手前アームが刺さってた。うわーやばいやばいやばい。あの開き方やったら本当にどこも持てん。ただここからあんまり下手な動きをしたくないんで、もう一回ちょっとしっかりアームが。そこか。あー、終わったな。おっと、終わってない。この耳が印象的だ。これまででね、ここか。もうここまでやったらいけるから、行きましょうか。頭すくい上げてね。怖いな、下半身めっちゃ軽いんでね。あ、やってもうた。前のヒゲ引っかかった。うわー、やってもうた。うわー、やってもうた。ぶん投げろ。うわー、やっちゃったな。うわー、もう少しちょっとちゃんと考えればよかった。今の完全なる私の失敗ですね。ちょっとこれね、昔の設定みたいになってますね。私のあの俗にあの魔の2月っていう設定ですね。の波の設定になっておりますね。あと何本かな、あと500。結構いい感じに来たのにな。これもまたピカチュウしか取ってないかまだ。あー、やばいな。これもちょっとだいぶ難しいタグかけなんですけど、狙ってみます。入った入ったけど、さっきパワー良かったからな。次回よ。というわけで、次はこれね、タグがね、立たれてるんで、ちょっと紙タグをね、紙タグをこう弾いて、ちょっと向きを変えてみます。あー、無理か。もうパワーが弱すぎて、紙タグさえ弾けない。きつい。じゃあ今度は手前アームで
腕前アームで、これでちょっとタグの位置が変わるでしょう。あ、これならいけるね。たださっきと同じような場所なんでね。あ、これで1900円です。そろそろここ決めてね、ちょっと終わりたいところなんですけどね。どうだ、これはいけるんじゃないか。さっきと同じ場所、あ、でかい。また同じか。きついな。でも、もう一回タグいけるかな。ただアームのポジション的にもう限界かな、タグかけは。これもう一回いきます、とりあえず。うわ、ゆるゆるや。一応入ってるんですけどね。うわ、入ってたのに。はい、というわけで、ちょっと待って、あの延長線いきます。先ほどね、ちょっと両替してたやつがあるんで、それを一応両替そのままいきます。さて、どうしましょうか。これね、さっきほどクルリンパ失敗してるから、まあとはいえね、いきましょう。さっきほどは耳、ちょっと耳今度すくい上げてみましょうかね。耳だけを。怖いな。意外とね、この耳が硬いような気もするんで、もしかしたら。あ、待って、どうだ。うわ、待って、またまたギリギリ狙いすぎた。すぐろ、すぐろ。うわ、そのパターンか。ありがとうございます。